絶対これは必要になると思うんですよ。エナジー、カフェイン&B ビタミンってやつ。これ何がすごいって、ワンスクイーズで 60mg カフェインが入るんで、ちょっとこれを摂取していきたいと思います。1回で60でしょ？ 1、60、120、180、240。だいたいモンスターぐらいかな。はい、どうも、後ろって言います。普段絵を描いてるんですけど、1日1枚作品を描いてインスタグラムに投稿していくみたいなことやってるんですけど、今回ちょっと12時間ぶっ通しでインスタグラムのストーリーに足跡をくれた人を1人ずつ適当にランダムに選出して描いていくってことをやってみようと思って動画にしてみた次第であります。まあ、軽く自己紹介すると、今アメリカに住んでて絵を学んだり、まあ、絵勉強したりとか、ちょっとたまに音楽作ったりとか、趣味にちょっと没頭する期間を設けてます。そんな中でいろんなことやったりしてますね。そんな感じで書いていきましょう。はい、今の時刻10時30分なので、明日の朝の10時30分まで。何人かけかね、インスタグラムチェックします。ここまでで足跡くれた人が48人。この中から適当に書きましょう。最初はこの人にしようかね。はい、まず1人目完成ですと。どれくらい時間かかった？ちょうどまあ30分くらいか。今11時4分なんで、10時半スタートでちょうど30分。はい、乾燥。歯が白い。次行きましょうか。次じゃあ彼行きます。草光健二さん、ダブルっていうシンガーグループのボーカルさんです。行きましょう。マジなんだろ、書いてて思うんですけど、草光さんマジで親指だな、これは。俺も結構顔の形が親指って言われるけど、草光さんほどこんな親指なシェイプしてる人いないんじゃないか。やばいでしょ。これもちょうどこれ。これよ。すいません。後で謝ります。人の顔にもやっぱ難易度ってあるんですよ。草光さんの場合、初心者の人でも簡単に描ける顔っていうか、特徴が捉えやすい。そういう人っていますよね、やっぱり。でも開始から多分まだ10分くらいかな。もうこれくらい描けてきたもんね。はい、完成ですね。一言。先輩ですけど、親指で。ちなみに、草光さんのシンガーとか、ライブとか渋谷でやったりとかもしてるんで、よかったらチェックしてみてください。はい、次、この子いきまーす。3人目だね。今回は、親指先輩に比べて相当難しめですね。最初の捉えっていうの結構あるんだけど、そこをうまく捉えられれば、その後がスイスイ行くんだけど、女の子の場合、やっぱりね、あんまりやりすぎても変になっちゃうというか、変になっちゃうんですよ。すごく気をつけなきゃいけないし、男の人の場合だとある程度ね、激しくいっちゃっても
影つけたりとかシワが入ってもそんな気にならないんですけど、女の子の場合はどうしてもやっぱり気になっちゃうですからね。一言、涙袋とエクボ。はい、次行きましょう。時刻12時ですね。今のところこのストーリーの閲覧者が70人だから、この中から30分ペースで今のところやってるから24人かけるってことか。次誰にしようかな。男女の順できてる。次は男でいこう。はい、4人目決まりました。次は彼でいきます。それでは始めましょう。時刻は12時5分。レッツゴー。ダメだ、ちょっと解像度が低すぎてなかなかうまくいきません。どうだろうな、なんとかなると思ったんだけどな。俺の画力ごときじゃどうにもならん。ある程度時間かかりそうだな。これはやっていきましょう。彼は僕の実のいいとこなんですけど、口癖がまあ語ろうぜっていうやつで、いつもちょっと連絡するとそろそろ語りてえなーっていうね。確かにそろそろ会いたいっすね。徐々にって感じかな。徐々に見てきたんですけど、一緒にベビースイミングを始めて0歳10ヶ月ぐらいの時かな。そっから俺とかは小5ぐらいで辞めたんだけど、彼はもう高3むしろ大学生ぐらいまでずっとやってて、結局ジュニアオリンピックに出るか出ないかそこら辺まで行ったんだよね。一つのことをずっと続けるっていうのは大変なことだし、でもそれをしないと何も結果生まれてこないのかなとか最近思ったりして、一日一枚を描くっていうことを始めたのもそういうことだったのかな。それ結構いろんなことが中途半端にできるんですけど、お前何ができんのって言われた時に、実際胸張って俺これできますっていうのが何もなくて、そんな自分がすげえ嫌でさ。アメリカまで来てんのに何にも身にならずに日本に帰るつもダサすぎて、だったら一つなんか自分に身につけて日本に帰ろうと思って、で今一日一枚何があってもどんなに眠くてもさ書こうかなってやってますね。今ちょうど4ヶ月目ぐらいかな。彼にはいろんなことを学ばせてもらったからしっかり書かなくちゃいけないんだけど、すげえむずいわ。まあ絵は別にねそっくりに書かなくてもいいんだけどね。そっくりに書くことが大事なら写真でいいじゃんってなるしね。でもある程度のレベルまではちゃんと書きたいから。昔はよくクラブ一緒に行ったりとかさ、ダンス一緒に踊ったりとかしましたね。時が経つのってのはあっという間だから、ちょっと気抜いたら一瞬で1年とか過ぎちゃうから、そのうちに何も自分の身になってないとかあるよな。きついよな。その時の気分が一番最悪だと思う。何してたんだろうみたいな。昨日の自分より今日の自分が成長、一つでも何か成長できたり何かを残せたら、その一つ一つが積み重なっていけば人生っていいものになるんじゃないかなとか思ったりもするけど、そんな考えすぎても逆に人生つまんなくなるとかあるしと思う人もいるだろうしね。人それぞれ考え方があるので一概にこれが正しいなんか言えないし、こんな感じか。こんな感じでできました。一言語ろうぜ以上。はい、次行きましょう。というわけで時刻は12時37分ですね。誰にしようかな。目つぶってからこそ。はい、あ、OK です。ちょうど女の子だ。はい、じゃあ次行きましょう。この子でやりましょう。
完成です。ようやく一言ピースサイン消しました。はい、次行きましょう。時刻は1時12分ですね。疲れはまだそんなないかな。まだ全然書けるって感じです。よし、次行きましょう。またルーレットだな。せーの、はい、ん？押せてない。もう一回行こう。はい、 OK です。ここに来て最初の外国人ですね。書いていきましょう。 Show them how we do it。圧倒的カップル感な。配置ミスったな。とりあえずやっていきますか。やっていきましょう。こんなもんかな。こんなもんですね。とりあえず一言、顔面で伝わるマッチョ感。ハエがすごい綺麗なんですよね。さっきからハエがブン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 飛んでて、ちょっと休憩じゃないんだけど、ハエを退治しないと気になってしょうがない。ちょっと一回退治しますね。行ってきましょう。どういった？